スコイ、どうした西山会長です。おはようございます。おはようございます。石黒さんコラボ第8弾です。8弾、8弾です。ありがとうございます。ありがとうございます。今日は、はい、イルカ池に来ました。イルカが釣れるイカなんですか？ちょイルカいないです、ごめんなさい。あ、イルカもいない。イルカはごめんなさい、いないんですけど。あ、そうですね。今日は、はい、ここで、はい、ワカサギ釣りをやります。ワカサギ、あの冬の風物詩。ワカサギ釣りいいんですか？え、ワカサギ釣りしたことあります？実はないんです。三原茶屋さん、はい、レンタルボート借りてドーム船でやってます。てかもうやってました。あ、やってましたですね。やってくれてました。やってくれてました。イルカ池といえば三原茶屋さんなんで。三原茶屋、はい、本当ですか？食事どころもあるんで三原茶屋さん。そうなんです、はい。これ、ね、バスもかなり有名で、まあ、そうなんですね。結構今日もあのバスアングラーの方結構いました。バスアングラーのワカサギいるところにバスなんかいたら全部食われちゃうんです。そんなことないんですよ。ワカサギの数がめちゃめちゃ多い。あ、じゃあそんなに釣れるんですね。釣れます。うわー、楽しみや。もうね、自分50匹ぐらい多分。マジっすか？じゃあ僕釣らなくてもいいぐらい。いやいやいや、釣ってくださいよ。釣ります。釣ってください。じゃあ僕も50、50で100で。50、50、100。え、はい、よっ、じゃあこちらがその船ですね。ボート船、エンジンもついてて、電動エンジンついて、で屋根付き、椅子付きで、中にね、釣るとこあるんですね。竿を外に出さずに釣れるっていう。いいわ。で椅子も3つある。3人乗りっすね。お邪魔しまーす。魚探もありますと。すごい、めっちゃ見える。ここがイルカ池のドーム船です。はい、ということで、はい、道具紹介しましょう。まず、はい、竿ビギンズワカサギセットということで、これですね。竿とリールがセットになったもの。これまずね、ベイトとスピーニング両方持ってきたんですけど、ベイトタイプの方は、この扁平ソリッドっていう、もう本当にワカサギの竿って結構こういう扁平型の穂先が多くて、もう本当細かい当たりが竿先にすごい出やすい、当たりが分かりやすいものになってます。うん、で長さがこれ40センチなんですけど、はい、今日みたいなこういうドーム線で、ね、この中で釣りができるんですけど、こういうとこで使うには最適じゃないですか。最適、まさにここで使うように作られたようなそんなもんです。氷上ワカサギにも使えます。あ、使います、使います。まあ手漕ぎボートみたいな釣りでももちろん使えますけど、はい、ね、これがベイトタイプで、スピニングも持ってきました。スピニングタイプはちょっと大きいですね。はい、スピニングタイプは90センチ。これもソリッドタイプなんで、穂先がすごい細くて、すごい凍りにくい、こういう径の広いガイドがあるんですね。で、当たりがすごい取りやすい。スピニングタイプは長さがちょっとあるので、まあ、外でこう釣りしたり、うんうん、普通のボートタイプでも釣りやすいものになります。なるほど。はい、で、仕掛け、うちから出てます。イルカ池ワカサギ釣りセット。あ、もう名指しじゃないですか。名指しです、もう専用が出てます。すげえ。で、針の大きさが、まぁ、あ、ちょっと今日やってみたんですけど、魚が結構ちっちゃいんで、ちゃいちいですね。はい、これ 1.5 号です。まぁ、あ、できれば1号、1号モデルを使った方が釣りやすいかもしれないですね。なるほど。 1.5 号でも食ってきましたけど、ちょっと針小さめの方が魚は釣りやすいかもしれない。わかりました。今日この仕掛けを使います。はい、餌は何を食うんですか？はい、餌はウジ虫です。ウジ虫なんですね。 色付きウジ虫。うわー、うん、これがまずベニサシってありますね。ウジ虫ですか？ウジ虫です。ウジ虫って聞くと嫌ですけどね。生きてるんですか？生きてます。と、これね、三原茶屋さんで買えますんで、赤虫もね、ベニサシも買えます。うわ、赤っ。これも生きてるんですか？これも生きてます。綺麗な真っ赤な色してるやつが釣れます。これ釣れそうですね。これつけてください。あれ、ちょっとこれやばいっす。ヤカさん、ワカサギ釣りこれだ、やってこなかった理由が。いやいや、違う、虫が、違いますよね。虫がダメなんですよ。虫がダメ、はい、あ、致命的ですね。多分人類で一番虫が嫌いです、僕が。そんなことはないです。それ言い過ぎです。え、なんすかそれ。あとは、ブドウムシ。これは、これはカブトムシの幼虫みたいな、カブトムシの幼虫みたいなやつなんですけど、いや、うわ、うわ、でっか、うわ。ちょっと鳥肌、うおこれね、そのままワカサギに食わせるってわけじゃなくて、はい、就業剤として使います。要はサビキのアミエビと一緒で、なるほど、こやつの体液でワカサギを寄せるっていう、はいはい、で、はい、まあこのね、赤虫をつけていくんですけど、
これね、本当に新鮮じゃないと食わないんで、やつら。ああ、そうなんですね。はい。本当にね、ちょんって引っ掛けるだけで。ああ、そうなんですね。生きのいいうち、こういう綺麗な赤をして、赤色してるんですけど、はい、白っぽい、もう色が抜けたような感じになっちゃうんですけど、そうすると、そうなるともう、食わないので。全然食わないです。変えた方がいいですよ。こう餌替えは、ワカサギ釣り命です。じゃあ山川さん大変ですね今日。一言。いやこれ。一言ですよそれ。紅刺しならいけるかなでも。まあまあまあ、はい。こうやって餌がつきましたと。はい。そしたらブドウ虫を一匹用意しまして、仕掛けの上にブドウ虫を引っ掛けます。そしたらちょっとこのね、体をキュッと切って。ああなるほど。で体液が出るようにしてもらうと。より寄ってくるんですね。あざす。で、言い方は至ってシンプルです。はい。そこまで落とします。はい。はい、そこつきました。はい。そこついたら、レバー戻してもらって、はい、少しそこから仕掛けを軽く浮かせた状態。この状態で、ちょっとこう、あんまり大きく揺すると魚逃げちゃうので、細かく仕掛けを餌を揺らして止める。誘ってあげないと食わないときは、あ、今当たりました。これわかります？今のこれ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 、おー、これワカサギの当たりです。これワカサギの当たりです。これかかりました。それ出ましたね。当たりがあったら軽くでいいんで合わせを入れてあげると、おやった。ちっちゃいですね意外と。ちっちゃいです。だから針のサイズはちょっと小さめが、なるほど、まだ出始めなんですね。じゃあワカサギ大きいのはね、群れによってまた大きいのもいると思うんですけど、あーなるほどなるほど、今年ちょっとちっちゃいサイズが多いみたいです。じゃあ会長ガンガン行ってきます。ガンガン行きましょう。ありがとうございます。釣ってください。はい、頑張ります。行きます。はい、投入投入。こまめに誘いを入れてくださいね。わかりました。しっかり止める。わかりました。着きました、そこ。はい。お、今当たりましたよ。会長。え？今当たりましたって。まあ、ただそれ僕の誘いっすって。違いますよ。先見ててください、先。細かく誘って、誘って誘って。共有する感じです。ありがとうございます。ブルブルってあったら、軽く、軽くって。食い合わせですね。食っていいです。本当に軽くです。お、お、お、じゃダメ。お、当たった。ああ、来かった、来かった。入れ食いの食いじゃないですか、高田さん。一投目から、早速、一発で。ほら来た、ほら来た、おーい、やったぜー、やったー。ワカサギです。ワカサギです。はい、来た。連発ですね、お母さん。ほらほら、釣れた。お、でかでかサイズアップ、サイズアップ。いいなー、ワカサギ釣りいいっすね。こういうなんか落ち着いた、落ち着いてますよね、これね。はい、このドーム線、やっぱり快適じゃないですか。風があってもちょっと、ね、そうなんですよね。風、雨風しのげる、これいいですね。雨風しのげて、見晴らし茶屋さん、見晴らし茶屋さん、ドーム線、窓もこれ閉めれますか、ね、これ閉めれるんですよ。クリックですね。クリックより一番前に倒した方がいい。今当たってました。おお、かけた方がいい。あ、いるいる。お、やった。落ちパクや。さあ、落ちパクワカサギ。イエーイ。これあれですね。餌が繰り返し使えるのもいいですね。そう。で、繰り返し使うんですけど、必ずこの餌の色というか、ね、色が悪くなってきたら、はい、それを見てくださいね。どうですか、竿の感度も。バッチリですよ。バッチリですよね。落ちパクが分かりましたからね。あの、この小ささの魚の当たりが分かるって結構やっぱ繊細じゃないとね。そうですね、分かんないです。こんなこの小っちゃいのがいいですね。そうなんです。
この平たいね、薄い、ほんとだ、穂先が丸じめみたいな。そうですね、そうそうそうなんです。これ、キシメンザオだ。キシメンザオ、これ結構ワカサギ特有の穂先で、あの、円柱じゃないですもんね。そうなんですよ、平たいんですよ、この竿の。これが竿がね、こうじゃなくてこうなんですよね。そうそうそう、こうじゃなくてこうと言ってる間に来ましたよ、もう。なんか山川さんの方がでかいな外側の方がでかいですね、外側。関係、外とかないですけど、そうですよね、ないはずなんですけどね。なんで来るんですか。おお、お、ダブルヒットだ、ダブルヒットだ。ほら、すげえ。おい、あー、来てるか、来てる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 、来てます、来てます、来てる、来てる。はい、とーおー、サイズアップ、サイズアップ、はい、ダブルヒット、ダブルヒット。あざっす、あざっす、あざっす。そうですね、あ、もう一発だ。お、やばいだ。おお、おじぐい、おお、すげえ、入れぐい。はい、ワカサギ釣りは入れぐい子ちゃんだからいいですね。結構当たりが多いようならレンガ系を狙ってもいいかもしれないですね。あー、そうですね、ちょっとレンちゃん狙ってみますか。レンガ系のコツは1回ずつこの大きい当たりをかけていくことですね。それで1匹かかりましたよね。で、次の大きい当たりでまたかけていく。ビクビクですよ、これ。カメラ越し分かりますこれ。これ、これが当たりです。そうそう、このちっちゃい当たりがあったときにクッとね、針をかけてあげる。カメラ越しでかけます、僕は。ちょっとこうやって誘い入れて、ステイ。お、おい、おい、お、かかってるんじゃないですかね。かかってます、かかってます。多分ね、もうダブルはかかってるんで。本当ですか。はい、もうダブルです、これ。本当かな。はい、はい、もう 3匹でいいっしょ。本当ですか。3匹かかってます、これ。かかってるかな、これ。よしな。お、ダブルだ。山川さんがダブルでした。やった、さすが。ダブル、いいっすね、冬にこうやって寒い時に。はい、もう秋のバンバンキャスティングする釣りもまたオチですけどね。そうですよね、こういう釣りもいいですよね。こういう釣りもやっぱいいっすわ。ほら、もう釣れた、もう当たってる。ほら、落とした瞬間もう当たってる、すごい。これで2、3匹ついてるぞ、これ。見たか、ドリリリリリリリ。でかいんだ。でかいんだけだ。でかい。でも元気だ、元気ででかい。いい、いいワカサギですな。これはうまいワカサギですね。ほら、来た。お、来た。来た。このままでも片栗粉つけて。いや、僕はそれで食べます。でも洗いますよ、ちゃんと最初。魚が小さいとなおさらお腹に味があるじゃないですか。そうなんですよね。じゃあお腹抜いちゃうと。そう。味が薄くなっちゃう。そういうことですよね。そういう考えもある。はい。おお。これね、本当にもう今日伝えたかったのは、はい、この竿の感度ですよ。竿の感度もそうですけど、これ子供でも楽勝に釣れます、ね。楽勝に釣れません？しかもこう船に乗ってできるっていう。そうそう、そうそう、そのワクワクもあるじゃないですか。子供は大好きですよ、これ。大好き。いや、僕もちっちゃい時はよく親父に連れられてイルカ池行きましたよ。へえ。セットロット、まあ、いわゆるセット竿って、はいはいはい、なんとなくこのちょっと釣りにくいというか、あ、当たりはそれで分かるのみたいなのあるじゃないですか、はいはいはい、ところがどっこい、ところがどっこいですよ、これは。本当にね、よくできてます。この短いのがいいですよ、僕気に入りました、これ。いいですよね。おお、トリプル。違った、違った。一番一番騙されました。このおもちゃっぽい見た目も子供は受けがいいと思います。この色がいいじゃないですか、色が。色もいい。ああ、楽しいですね。時間忘れちゃいますね、これ。時間忘れちゃう。このドン線は去年からスタートしたみたいな。あ、そうなんですね。僕はいつもあの普通の手こぎボートで出てましたけど、ね、今日初めて。このドン線いいっすわ、これ。いいですね。おー、いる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 。おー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 、いるいる。あ、1匹かかった。いいぞいいぞ。ちょっとこの1匹大事でしょ。これ1匹かけたんで、でも2匹ついてた。2匹
かもしれない。ちょっとまさかの2匹です。狙わずに2匹やりましたね。スピニングで変えた途端でしたね。ということで本日のジョーカー、ババーン。結構釣れましたね。70ぐらいいるんじゃないですかね。70もいますかね。いるっす。僕なんか1時間半しかやってないですよね。1時間半で多分15、20ぐらい釣れ、そのぐらい釣れましたね。あー楽しかったです。いや楽しかったっす。終わりじゃないです。ここから実はあるところに、実はあるところに今から行きますんで、はい、終わりました。行きましょう。行きましょう。じゃあで、はいはい、ということで所変わって石黒一の宮店さんにようこそいらっしゃいました。お邪魔いたします。昨年の12月末オープンしたばかり、ピカピカ新品のピカピカの石黒です。新店ですね。新店です。新しいサービスがですね、あリニューアルしたトヨタにも入ってるんですけど、はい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 、そちらをねちょっと紹介させていただきたいと思います。はい、じゃあ早速行きましょう。行きましょう。会長、はい、いろいろねこうサービスいっぱいあるんですけど、これ無料で皆さんリール糸巻き使ってください。うわすごくないですか。下巻きもあって、あ下巻きもちゃんとあるで、軍手とかハサミとか、ノッター組めるラインステーション、それから来ました、はい、来ました。会長も釣りのクッキングコーナー、クッキングコーナーあるじゃないですか。会長これどうですか。これ僕がこれ西京焼きの味噌ないんすかって言った途端あるじゃないですか。という調味料コーナーとどんどんいきます。すり借り、はい、これがですね新しいレンタルサービスのコーナーになります。年会費6000円で1ヶ月8点、それ以上はこの単品のレンタル価格をお支払いいただければ何点8点ってことは竿とリールで1点1点ってことですか。そうです。そういうことね。ううことじゃあもう1点、これで2点だから月4回釣りができるってことです。そういうことです。ちょっとややけいさんがね、そう、それから6000円。え？すごくない？竿いらないじゃないですか。買わなくていいじゃないですか。まあ誰かに誘われていく釣りとか、やったことない釣りってなかなか最初買えないじゃん。そうなんですよね、うん、それを最初皆さんレンタルでやっていただこう。これしかも一個一個安い、単品でも安いっすよ。そうなんです。これ見てください会長、マグロのキャスティング。おいおいおい、これ僕がこの間石黒さんに売った全く一緒ですよ、13ステラ。これも2200円。生きてえなってなったらここで借りればいいんだ。そうなんですよ。これがね竿もめちゃめちゃあるぞ。これそう、バスとかトラウトとかこんな細いやつからレギングもあって、イカメタルもあって、サーフもあって、シーバスもあって、シュワジキもあるじゃないですか。カフーナ出た。そうです。ジギング、ソルティガとかあるんですね。でここの一番左にキャスティングロッドも出た。ブルースナイパー、こんな大人気ですね。そうですよ、これあの普通に売ってないですからね。買えないですもんね。そうなんですよ。僕キャあのカツオキャスティング行くときにこれ欲しいなってなって全然売ってないんですよね。これも2000円ですか。そうです。サブスク会員じゃなくてもさっきのステラと、まあ4400円、税込み4400円でワンセット2泊3日です。これはすごいですね。本当に釣り借り他の店はやってないですか。リニューアルしたトヨタ店ではスタートして、そこが第1弾で、第2弾としてこの一宮店でスタートします。これは全店やった方がいい。やった方がいいですよね。やった方がいいです。これだけで、竿だけだって5、6万しますからね。で、ステラなんて10万しますからね。月500円ぐらい。マジかおい、マジかおい。すごくないですか。10年分じゃないですか。だって10年、10年使えるっすよ。だってすごくないですか。そう考えたらやばいっすよ。あの糸はついてないんで、ああはいはい、はい、あの糸は新品を買っていただいて巻いていく。で返すときはどうするんですか。返すとき糸を回収していただければ大丈夫です。 QR コードでもホームページ見ていただければ、あの内容を詳しく知れますので、いろいろあるんですけど、電動リールセットもあります。電動は糸付きってことですか。糸付きです。電動は糸付きなんです。糸付きです。船釣りタックルも糸付きです。船釣りは糸付きで、はい、あーざす。リールセットのやつはもうラインも入ってます。そうですそうです。じゃあリールセットはもう入ってます。ラインももったいないわって方はこれのセットを借りればいいんですね。でクーラーも借りれる。クーラーも借りれます。マジか。ありがとうございます。素晴らしい。もう流れができました。素晴らしい。釣り借り、釣り借り、ぜひぜひ一宮店さん、トヨタ線さん、はい、ぜひよろしくお願いします。ぜひ。そして会長これ釣りのコーナー。
ずわー釣りのロードができてます。ずらーっとね、釣りのコスパ最強ですから、釣りのロードは、うん、こちらにもね、ルアーロットコーナーね、釣りのルアーロットコーナースーパースペシャル、あ、出た、カフーナ、はい、クーリアあります、ルアーナあります。それからね、はい、まあいろいろまだあるんですね、あるんですけど、まあずらっとね、ルアーコーナーはいはいはい、でバスもね結構充実してるんですよ。やっぱ内陸のお店だから、はい、一宮は、あの大江川、御三川とか近いですよね。そうですね、今のイルカ池とかも近いですから。そうですそうです、イルカ池バスが結構有名らしいですね、うん、そうなんですよ。アパレルコーナー来ましたよ。アパレルコーナー、釣りのアパレルコーナー、これもあるんですね。これもあります、2500円、あったかい。これいいっすよ、だって耳まで隠れるっすから。そう、これはいいんすよね。これいいんですよ、ニットジップキャップ、はい、保温性と軽量性に、もうこれ最高です。最高です。これも あるじゃないですか。そう、ネックウォーマーあります。ネックウォーマーもこれスペシャルあったかいですよ、うん、これリバーシー、そう、裏表でね、色違いで使える。本当だ、ブルーだ。これリサイクルコーナー、これすごいですね。ずらっと本当に新店かっていうような品揃えです。そうなんですよ、リサイクルがねすごい充実してて、ロットもねいっぱいありますよ。ヘラもありますね。ヘラもあります。リールもいっぱい、くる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 リサイクルのコーナーでした。はいはい、ということで一宮店の店長さんです。はい、店長です。お願いします。お願いします。一宮店は、日本海から、伊勢湾、またあと三重のお客様まで幅広いお客様に、満足していただけるように、品揃えしています。で、釣り借りはですね、非常にリーズナブルに手軽に借りていただくことができるので、たまたまこの釣りに誘われてしまったとか、あとは友達を誘いたいんだけどちょっと道具が手配できないなんていう時に使っていただくと非常に便利かなと思います。一宮店よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。じゃあよろしく、調理編に移動移動じゃ。はい、ということでね、お家に帰ってきました。すっかりね夜ご飯の時間なんですけども、こちらがね釣ってきたワカサギですね。じゃあまずはこちらのワカサギの塩もみしていきましょう。今日はね内臓とか何も処理しないんで、とりあえず外っ面だけね塩もみして、臭み取りみたいな感じで、匂い的になんか血合いみたいな匂いしますね、今この時点で。食べてるものは血合いとは全く違うと思うんですけどね。全然汚れとかないんだね。鱗付きだから若干汚れとか出るのかなと思ったけど全然出ないっすね。匂いも全然臭くない、本当になんかなんだろう、ハーブ系の匂いがします。これで水洗い、はい、で水で洗ったら水気をね取ります。シャシャッと取ってあげまして、このまま天ぷらしてもいいけど、今日はね南蛮漬けに挑戦してみようかなと。南蛮漬けで美味しいのかなっていうもんをねやってみたいと思います。水分が取れましたら、ここにね片栗をまぶしてやる。おええやん、ワカサギね、これ下処理がいらないのがマジでいい。塩で揉むだけ、多分揉まなくてもいいぐらいだったかな、このサイズだったら。全然ね汚れとか全然出なかったんで、匂いもね全然臭くないしね、むしろいい香りがする。よし、で、つけれたら南蛮漬けのタレ作り。バットにこれね、釣りのさんから出てる根昆布醤油、だし醤油なんでね、下にだしが溜まってる場合があるんで若干ね、振ってあげて、これでお玉1、お玉2と、今日はね、こちらを使ってみます。これも釣りのさんから出てる根昆布すし酢。本当は南蛮漬けだったらね砂糖入れてお酢入れるんですけど、砂糖がねすし酢入ってるんで、これでもできるんじゃないかっていう、超お試しでやってみます。すし酢を3いって、普通のお酢ももう1いきます。醤油とお酢は3対4、2対3か、4対2か、ちょっと酢多めで。このね根昆布の出汁がめっちゃうまいんですよね。で、漬けだれができたらお野菜を焼きます。よいしょ。油を引いたフライパンに、僕の南蛮漬けのお野菜はですね、こちら人参と玉ねぎです。結構よく炒めちゃいます、僕は、しんなりするまでね。おー、いいですね。もうだいたい玉ねぎがこうきつね色、黄金色になって、人参がねしんなりしたら OK ですね。こんなもんでいいでしょう。よし、で、これはタレとは別の
お皿にね盛ります。一旦ね、一旦ここでちょっと冷ます。で、そうしましたらいよいよ本命の登場でございます。このワカサギを揚げていきます。こんだけだったら全部いっちゃっていいかな、一気に。あ、いきます。ソン。内臓入りなんでね、よく揚げちゃいましょう。美しいですね、揚がる姿も。サンサングラミーみたい。なんかアジみたいにあんまり色つかないですね、これ。こんなもんなんかな。あんまり揚げすぎたらカリカリになっちゃうんで、揚げすぎも良くないんですけど、揚げ上がりがよくわからんね、ワカサギちゃん。まあいいのかな、これ。良さそう。よし。で、僕の南蛮漬けはね、この揚げ上がりをすぐさまタレの中にインします。こうすることによってこの熱された中に染み込むんですよね。よーく味が染み込んでね、本当に美味しいです、この直入れ。で、このように魚が使ったら、その上にね、お野菜ですね、さっき炒めたお野菜を入れて、よし、これで完成でございます。はい、完成しました。イルカ池で釣ったワカサギの南蛮漬けでございます。食べていきましょう。よし、いただきます。あー、うまそう。じゃあまずはこちら、まるっと揚がったワカサギちゃん。もううまい、めちゃめちゃうまい、野菜と一緒に。うまっ。これタレ大成功ですね。タレバカうま。ワカサギもね、よく味が染みてて美味しい。うまっ。これやっぱ野菜がこうしんなりしてるから、よくタレが絡んで本当に美味しいですよ。魚たちもよく揚げなんでね、内臓も全く気にならん。揚げ時間的にどうだろう、下処理したアジの倍ぐらい揚げましたね。気泡がなくなるぐらいね。ほらうまいわ。はい、ということで今回はね、石黒さんコラボ第8弾ということで、イルカ池で今から旬のね、ワカサギをね、ボート船で釣って調理してみたという回でございました。イルカ池近くのね、石黒一宮店さんもね、新店オープンで、釣り借り、スーパーレンタルサービス、サブスクレンタルサービス、あれはね、本当に、目から鱗が飛び出るような感じで、本当にスーパーお得なシステムだと思いますんで、ぜひね、皆さんも釣り借りご利用いただいて、今回ね、やったイルカ池でのワカサギ釣りもね、めちゃめちゃおすすめなんで、ご家族で楽しんでみてはいかがでしょうかということで、今回もご視聴ありがとうございました。次回、高評価、チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。バイバイ。